今でしょ。行かないで。2番線から札幌駅快速。中延ボタンを押してください。The Rapid Airport Train. ご乗車ありがとうございます。エゼダです。1番線から列車が発車いたします。次の停車駅は
ご乗車